さあやっていきましょう。アザラシアナリティクス7月号でございます。どんどんパフパフ7月もうすっかり8月なんですが、もう少しお盆っていう感じで、まあ東京オリンピックも終わっちゃってねオリンピックもすっかり終わってやるっつうね、まあしゃあない、まあ、8月の少し入んないと8月分は集計されないし、ちょっと忙しかったってことでやっていきます。ただ7月はねちょっと額が少なめになるんじゃないかなと思いますがね、だってあんまり動画上げてないし、あんまり活動もしてなかったしってことでね、ちょっと怖い戦々恐々としながらアネティクスを覗いていきましょう。これは現在のところです。28日間分なんですが、さあ7月分はどうなるのか。ちなみに6月分はこうだね。7月分は19.84! あっと下がっている。しかし2000円を超えたね2000円とかで喜んじゃってるけど、いや2000円十分だよ。全然はしたがりじゃないよ。2000円も素晴らしい。いやー、まあ、19.84 今1ドル110何円ぐらいじゃなかった。なんでまあまあ2200円ぐらいかな。どんなところでしょうか。チャンネル登録ですもね、まあちょっと伸びてないんですけどねギザギザだもんギザギザで、ここに山ができてるのが7月の特徴ですね。ここでボーンと山ができてますね。ここの時はあのこの動画がね、月の水戸の声真似をする名取さなの動画がね、やっと伸びて、やっとなんかやっぱ動画ってのは上げととりあえず作って上げとくってのは大事だね。なんか一発で伸びると思わない方がいいかもしれない、まあ、全然あの流れに乗れてないんだけど、後でなんか再生されてするってことが、まあ、YouTube のアルゴリズム的にねあるんでしょう。こういうなんかボーンときたのもあって、まあちょっとやるかって元気やる気になって、ここで2つ動画上げて、やっぱり息切れして結局やっぱり1週間に1回ごとのこの、ちょっと待ってよ、コンテンツで見せていこう。この辺でやる気を出したけども、やっぱり結局、ね。今週まだひでえな。今週がまだ、週一の農園動画上げたらいいと思ってる。ダメだ、それじゃあ。ただ、最近のトピックとしては、7月中にですけども、恋プロを再開しました。はい。なんか恋プロはなんか待ち望む声がまあまああったりするので、しゃあないよね。やるしかねえよ。うん。待ってくれてる人がいたら、うん、全然待ってない俺の動画上げていくぐらいだったら、まあ、多少なりとも待ってくれてる人がいる動画を俺は上げていきたいと思います。はい。ってな感じです。はい。一応、7月も生きてますって感じですね。ちょっと、ナトリサナさんの動画のおかげで、切り抜きを上げて、それの再生数がポンと伸びたことで、少しモチベーションが上がったなっていう、そういう7月でございますね。うん。やっぱ動画の本数は少ないよね。こう見るとね、忙しいと言いながらもね、全然少ない、動画数は少ないね。あともうちょっとしたらね、少し余裕が出てくる、卒論を出せたら少し余裕が出てくると思うので、そしたらね、またちょっとパシパシと動画上げていこうかなと思います。まあ8月暑いんでね、朝に気をつけて、うん、あの汗かく人は甘いものと酸っぱいもの、甘酸っぱいもの、レモネードみたいなものを飲むといいらしいですよ。漢方的にはね。ただ逆にね、クーラーとかで冷えとかがね、深刻だったりもするんでね。うん。だから、逆に体に水分を溜め込んじゃったりもするので、甘いもの、酸っぱいものが必ずしもいいとは言い切れないっていうところは難しいと。その人の性に合わせたね、漢方じゃないけども、食べ物を取っていくのがいいんじゃないかなとされています。まあ、冷えの来る人はやっぱね、冷たい飲み物、さっきレモネードって言いましたけどね、冷たい飲み物は良くないのでね、あったかい飲み物、夏とはいえあったかい飲み物、例えばジンジャーティーなどをね、お飲みになれたらいいんじゃないでしょうか。8月も、まあ、8月体調崩しがちということもあるので、うん。まあね、コロナもね、拡大しててね、そっちもそっちで大変なんですけどね、まあ、なんとか体調を整えて、行きましょう。乗り越えて行きましょう。なんだこのアナリティクスは。ほなまた。